We are back with more Dunk Rumble V3. And now we are doing the next trial. I never knew, thanks. Screw you. Yeah, only the culprit is left. Shut the hell up. Thank you, Himiko. Okay. Oi, oi. Eh? I don't know. Himiko. Oh, you got the nine, eh? Ano sa. Okay, Kokichi, shut the hell up. Yeah, what Maki said. I don't believe you were kidding. Just shut it up, Kaito. My bad. Okay. Oh, good. And now let's begin this trial. We should be coming to the end very soon. Just look at the number we have. This should be the last trial for now. Unless the game really gonna make us go with 2-2. That's gonna be a interesting thing. And different. Oh, good, okay. Thank you, Monokuma. Beaten. Okay. Yeah, it's confusing. Can we just continue, please? Goddamn. Alright, new world order. The epic soundtrack. Miyu Iruma, the ultimate inventor. She may have given us a lot of trouble, but we all miss her. It's a tragedy after all. She helped me and Keita with those cameras, gave Kibo extra functions. In the end, she had done a lot for us. And a culprit that killed her is one of us. I need to discover who that is. In order to survive, I have to find a culprit. And I will fight for it. I will fight with truth and lies. Saishi will always say that, I'm assuming. Can I save my game? Slow. Oh. There we go. And let's go.
You sound very bored, Monokuma.人数も少なくなってきたし、確認しておきたいんだけど、もし投票の結果で複数の黒が到着1位になったら、どうなるの？到着1位か。まあ、どっちも黒に選ばれたってことだから、どっちか正解だったらOKにしてあげるよ。お父ちゃん、そんなに適当に決めちゃっていいの？ All good, Monokuma, all good. So basically, if you vote two people and one of them is a blacken, both dies. Okay, cool. Not just a blacken. Good. Fuck you, Kikuchi. End your life right now. とにかく、うちらで協力して真相をつかみ取るんじゃ。いいか、こんなところで死んでられんぞ。あら、夢野さん、すっかり頼もしくなって。人って変われば変わるのね。キャラの持ち味がなくなったよね。余計なお世話じゃ。学級裁判に集中しましょう。 Wow, Kikuchi really wants to say that loud. Fast, too. つまり、君だけは自由に行動できたってことだよね。それなら、いくらでも犯行が可能だと思うんだけど。 I don't believe Kaito is the murderer. Just look at him. He's an idiot half the time. He would just leave evidence at the crime scene. いつまで言ってるの？信じた人でも簡単に人を殺すのがこのゲームなんだよ。今まで何度もそれを目の当たりにしてきたよね。 He can't be the culprit. God damn it. Sakini story de log out osta Momota chan ga log in shita mama no Iruma chan wo dokuyaku de satsugai shita n deshou. Momota kun ga hannin nante shinjirarenai yo. Atarime da. Ore wa yatte ne. Tsuuka doku no bin ga mitsukatta no wa Ooma no sofa datta janei ka. それは俺に罪をかぶせようとした桃太ちゃんの偽装工作でしょ。桃太よ、他に言い残すことはあるか。言い残すってなんだよ。Okay. <音声>先に一人でログアウトした桃太ちゃんがログインしたままのイルマちゃんを毒薬で殺害したんでしょ。 桃田君が犯人だ。俺はやってねえ。つうか毒の瓶が見つかったろ。オーマのソファーだったじゃねえか。お、せ。Oh, he's not dead? What was this again? Okay. We're using the fire, I guess. What? Oh. Okay, we do use poison. There we go. I'm smart.
さんは毒薬で殺されたんじゃないよ。あの毒薬を飲むと結膜下の小さい血管が破れて白目部分が血で染まるらしい。つまり毒薬を飲んだ人間は目が真っ赤に充血しているはずなんだ。あ、でもイルマさんの死体って、そうだよ、目は充血してなかったよ。イルマさんはあの毒薬で殺されたんじゃないんだよ。だったらあの毒薬って何なの？犯人の偽装工作でしょ。イルマが毒殺されたって見せかけようとしたんだよ。ではイルマの本当の死因は何じゃ？Oh shit, let's see here. I don't even know. Hammer? Okay. Shimatta! I just guessed.I just assume it was the hammer. It's something in the real world. Okay, let's see. Maybe this? Or not?Event at chapel? Shimatta! That was in the real world though. これだ。 Sir! イルマさんが死んだのは殺し合いシミュレーターのせいだ。あのプログラムはアバターが致命的なダメージを負うと、そのショックで本体も死亡するって特徴があるんだ。あのプログラムのテキストファイルにもそう書いてあったよ。イルマはプログラム世界で致命的なダメージを負って、そのショックで死んじまったってわけだな。だとすると、彼女の死因は殺し合いシミュレーターって言えるよね。ところでさ、さっきからそのプログラム世界ってどこにあるの？校舎の何階にあるんだっけ？よく分かってないなら無理に口を挟まないでいいから。 Damn it, Gunter. 彼女がプログラム世界で殺されたとなると、次に突き止めなければならないのは、彼女がプログラム世界で負った致命的ダメージですね。要はプログラム世界での進化。ゴンタ君が混乱してるみたいだし、少しあの世界でのことを整理してみようか。私たちは外の世界の秘密を探して大きく二手に分かれたよね。館を担当したのは俺とサイハラちゃんと白金ちゃんとゴンタと、おまけのモモトちゃんだったよね。ああ、おまけだと。で、教会の担当はキーボーとハルカワちゃんとユメノちゃん。それに、この状況で誰がどんな方法でイルマに致命的ダメージを負わせることができたのか、それを考えればいいんだな。では、みんなで力を合わせて考えるぞ。いやあ、ツルペタは相変わらずだろうけど、ユメノちゃんは本当に成長したよね。ツルペタは余計じゃ。そっちだってこれから急成長を遂げるんじゃ。さっさと始めましょうか。
Oh shit, okay. What do we get here? Program 世界でイルマが負った致命的ダメージか。そいつを考えればいいんだな。イルマに致命的ダメージを負わせたのは、あやつのアバターのそばに落ちていたハンマーで間違いない。それかゴンタが素手で殴ったか。そもそも王だとは限らないよね。私は考察だと思うんだけど、高所から突き落とされた可能性もあります。あとは歴史とか。If I think about the condition of Miyu's body, that should give a clue. Program 世界でイルマが負った致命的ダメージか。そいつを。考えればいいんだな。イルマに致命的ダメージ。Let's see here. No. Did it not look? No. そもそも王だとは限らないよね。私は考察だと。I agree, Maki. イルマさんの死体って相当苦しみながら死んでいたよね。本当に苦しそうだった。かわいそうだ。さっきも言ったけど、あのプログラム世界は現実世界と五感を共有してるんだ。彼女があれだけ苦しそうに死んだってことは、プログラム世界でも彼女は苦しんだはずなんだ。だとすると、春川さんが言ったように、イルマさんは考察されたんじゃないかな。うん、絶対そうだよ。あんな風に呼吸が苦しそうになる死因なんて、考察や毒殺しかありえない。でも毒殺の可能性はすでに消えている。だとすると考察としか考えられない。ついでに言っておくと、毒殺の場合って被害者は胸や口を押さえることが多いんだよね。でもイルマは喉を押さえていた。あれは明らかに気管を確保しようとする動きだよ。へえ、人殺しの名人は死体の話になると饒舌になるんだね。じゃあイルマさんの正確な死因はプログラム世界での考察ってことでいいの？ですが、あの世界で考察は可能なんですか？Yeah, we discussed that already.アバターの身体能力に差がない以上、被害者に抵抗されながら首を絞めるのは難しいはずです。 No, no, Miyu said fucking whatever happened to the avatars happened to you. ああ、同じ力で抵抗されたら首を絞め殺すことなんてできねえだろ。だったら道具を使えばいいんだよ。自分より力の強い人間をロープで締め殺した事件なんて。よっ、人殺しよった。I hope Market kills you. I would approve that. Also, I would be sad. ことは他の何かをロープの代わりにしたんじゃねえか。And then said, これだ。OK。操作の時に見つけたんだけど、館のそばにトイレットペーパーが落ちていたんだ。And today I would never think someone would use toilet paper to strangle someone. How nice. 犯人はあれをロープの代わりにしたんじゃないかな。What do you mean, you guys? Oh, thank you, Gunta. I love when you interrupt me. Sayaka, what do you mean? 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 How am I goofing off? Tell me.
Okay, I guess the toilet paper is ridiculous. Oops. Toilet paper, Nankaga. Dope no kawari ni naru wake nai yo. Datte, kanta ni yaburechau janai ka. Uh-oh. Sonna no, baka na gonta ni datte wakaru yo. Konna toki ni fuzake nai de. God damn it. Oh, goodbye. Dope no kawari ni naru wake nai yo. Datte, kanta ni yaburechau janai ka. I don't know what we need. There's something off about Gunther's state master, be careful. Toilet paper, Nankaga. Dope no kawari ni naru wake nai yo. Datte, kanta ni yap. Sonna no, baka na Gunther ni datte wakaru yo. Ya, hannin ga rope no kawari ni tsukatta no wa toilet paper de machigai nai nda. イルマさんはあんなに苦しそうに死んでいたのに、サイハラ君はどうせふざけていられるの？君は超高校級の探偵でしょ。Dangerous。もっとちゃんと考えてよ。イルマさんを殺した狂気の琴さん。Oh, again? Jesus Christ. 犯人がロープを代わりに使ったのはトイレットペーパーで間違いないんだ。こんな時にふざけないで。トイレットペーパーなんかが。 ロープの代わりになるわけないよ。だって簡単に破れちゃうじゃないか。そんなの。Fuck, I don't even know what would be. What's this? Maybe? こんな時にふざけないで。トイレットペーパーなんかが。 Okay, there we go. I was debating on what it was. あのトイレットペーパーは破れないんだよ。だってプログラム世界には物が壊れないってルールがあるからね。物が壊れない？ゴンタは本当にバカだな。 あの世界にはものは壊れねえって決まりがあるんだよ。それならつまり立派にロープの代わりになるってわけだ。なんかよくわからないけど。Okay。サイハル君、間違ってたのはゴンタみたいだ。It's fine, Gunther. いいんだよ。それにしても。 This is a funny end. Wow, someone really died. Rashi, deska? Boku ni wa sono ridon wa rikai funou desu. Demo, sono kyouki ga doushite yakata no soba ni ochite ta no? Iruma-san ga korosareta no wa kyoukai no yoko da yo ne? Hannin ga shouko inmetsu no tame ni suteta n janai ka? それに凶器がトイレットペーパーだとすると、彼女のそばに落ちてたハンマーはどうなるの？犯人がいざという時のために用意した第二候補の凶器でしょうか？うん、あれを用意したのは犯人じゃないよ。え、でも犯人以外に誰がハンマーなんかを用意したんですか？ Me, right? Yeah. あのハンマーは殺されたイルマさんが用意したものだよ。え、イルマさんが？彼女は最初に言ってたんだけどさ。ああ、危険なものは消したって言ってたな。それなのにハンマーなんてあからさまに危険なものを見落とすわけがない。あれはイルマさんがわざとあの世界に残しておいたんだよ。わざと？Yep. なんでそんなことをしたの？ She was planning to kill someone. Okay. I'm pretty sure she brought it to kill someone, but oh well.
ハンマーを用意して、イルマさんだとして。何に使おうとしていたのでしょうか。あのハンマーで壁を壊そうとしたとか。ハンマーの用途って言ったら、そうだ。工作するつもりだったんだよ。護身用に持ってたってだけだろう。それかこっそり呼び出した相手を、あのハンマーで殴り殺そうとしてたとか。 I want to try the meeting with someone. Let's just get on it. Fast. God damn it, I want to try that. Oh, whoa! And I replayed a game where I just missed. Oh! Screw you! You little shit! イルマさんはあのプログラム世界である人と。そうそう、俺とね、イルマちゃんと館の屋上で待ち合わせしてたんだ。え、そうなの。僕もその話は教会で聞きました。ちなみに呼び出したのはイルマちゃんの方だよ。 I don't believe you forgot. そうだ。 彼女はオーマ君を殺そうとしてたんじゃないかな。あ、なんだと。そうだよ。彼女は呼び出した俺を、あのハンマーで殺そうとしてたんだ。それが嘘じゃないってことは、彼女が企んでた計画の内容を考えてみればわか。Okay. Oh good. And let's go. I forgot the control of this already. How nice. Let's see, what will we get this time? I hit two, what the hell? Okay. I didn't know I could do that. I missed. Excuse me. Ooh, dangerous. Oh, okay. I tried to hit two again. Okay. Okay. To try to kill Kokichi. Oh. Who tried to kill him? My bad. I forgot this isn't Hangman Gambit. Oops. Let's see here. I'll just keep going straight. Get in, you. But long. I don't even know what that might be.
Oops. Oops. Oh, I missed that one. Oop. Oh, missed those. Oops. Let's drive on that side. Mess. Dangerous. Let's see here. Ow. Where was me you trying to kill him? The rooftop. This one, right? Yeah. Let's see. I don't know what this quest might be. It might be with what weapon, but we'll find out. Oops. Is this what your normal cab look like? I wouldn't know. Why was the bottle of poison on Kokichi's seat? To make him look like a killer, right? If it fell. I mean, that would be my guess. Ah! I got it. What's weird about it? Tell me. いつ毒薬を置いたっつんだ。僕らに気づかれずに毒薬を置くとなると、途中でログアウトした人しか考えられません。で、またログインして戻ってきたのか？あの時オーマ君はサロンにいたよね。彼女がログインとかログアウトするのを見た？うん、俺は。あ、talking about logging in and logging out。途中でログインもログアウトもしてねえなら、イルマに毒。ねえはずだ。 じゃあ毒の瓶を置いたのって誰の？先にログアウトしていたのは桃田だけじゃが。いやあ、桃田ちゃんはボケツ掘ったね。いや、俺もちげんだけどな。あ、when？イルマがいつ毒薬を置いたっつんだ。 Wait, what? What the fuck was this one? Damn it. Okay. There we go. Oma-kun no sofa ni dokuyaku oita no wa yappari Iruma-san da yo.
彼女にはそれをできる時間もあったしね。ほら、これは、これを見ると最後にログインしたのはイルマさんになっているよね。それがなんだ。あいつが最後にログインしたってことは、She will have time to put it there. 前の人物がログインしてから自分がログインするまで現実世界を自由に行動できる時間があったってことだよ。そっか、その時ならオーマ君のソファーに毒薬を置くことができたんだね。いや、つまり何もかもイルマちゃんの策略なんだよ。彼女は俺をプログラム世界で殺して、その殺人が現実世界で起きたと見せかけて、そしてその犯行を桃田ちゃんのせいにしようとしてたんだ。俺のせいだと？彼女が君を強制的にログアウトさせたのもそのためなんだよ。 Wait, how do you know? 俺もあいつの仕業だって。うん、間違いないよ。イルマさんは彼女にしかできない方法で桃田君を強制的にログアウトさせたんだ。Are we asking this? Are you serious? That one. これだ。イルマさんのアバターのそばに落ちていた携帯電話だよ。あの携帯電話にはサロンの電話機と同じ機能があって、僕らを現実世界にログアウトさせることができるんだ。僕も試しにあの携帯電話で桃田君の名前を呼んでみたんだけど、なるほど、その携帯電話を使えばいつでも誰でもログアウトさ。でもそんな携帯電話があったなんてイルマは一言も言ってなかったよね。 She kept it to herself, that's why. サイハラちゃんが彼女にしかできない方法って言ったのはそういうことだよ。彼女はあえて黙ってたんだよ、自分の殺人計画で使うためにね。では本当にイルマは殺人を計画しておったのか。しかも俺をはめようと。ま、俺は最初から気づいていたけどね。 I don't believe you one bit。 だったらてめえはなんで俺が犯人だなんて言いやがったんだ。意地っ張りな桃田ちゃんに分かってほしくてさ。がばった人間も信じた人間も容赦なく裏切ってくる。とはいえ桃田ちゃんのスタンスはそのまま変わらずでいいと思うけどね。このゲームを盛り上げるには君みたいな偽善者の力も必要だからさ。モノクマもそう思うだろう。あどうかな。まあそうなんじゃないかと思うけど。Man, Bear, you really lost interest in this. え？何の話だっけ？お父ちゃんったらいつやる気出すのかしら。そうだよ。お父ちゃんが真面目に働かないとお母ちゃんに苦労がかかって。え？お母ちゃん？頭が何か思い出しそうなのに。思い出せないよ。どうしたの、モノタロウ。しっかりして。それにしても不幸中の幸いだよね。死んだのが俺じゃなくてイルマちゃんだ。No, no, I would like if you died. だってもし彼女が犯人として生き残ってたら、いくらでもプログラム世界のことを隠せたはずだから。犯人を当てるのはかなり困難になってたはずだよ。プログラム世界の設定なんて彼女ならいくらでも嘘がつけるんだし、プログラム世界の死が現実世界に直結していることすら俺らだからこそ彼女は犯行を決意したんだろうね。全てを自分の都合のいいようにできるから。じゃあ最初にイルマさんがしつこく私たちをあの世界に来させようとしてたのも。
ために熱心に誘っておったのか。なんて汚いやつじゃ。いなくなったらいなくなったで寂しいと思ってたけど、ちょっと考え直した方がいいかも。いいね。信じていた仲間に裏切られる。とってもつまらなくないよ。疑心暗鬼と裏切り合いの学級裁判はここ。ねえ、大馬くんってさっきからモノクマみたいなことばっかり言ってるよね。ん？そう。別にそんなことないと思うけど。いや、モノクマと一緒だぜ。自分の正体や本音を明かせねえ臆病者ってところがモノクマとまるっきり一緒だ。That is true。臆病者？モモトちゃんってたまに不思議なことを言うよね。そうやって笑ってごまかして自分の本音見せねえところだよ。そんな臆病なところがモノクマと一緒だっつってんだ。モモトちゃん、臆病者だなんて言われてるわよ。はいはい、とりあえずウパパって言っとけばいいんだろ。おい、ウパパ。That's not your laugh. まるでかつての栄光にすがる一発やね。ああ、頭が。What's wrong with Monotaro? これだけはてめえに言っておくぜ。何が疑心暗鬼のゲームだ。俺は意地でもそんなもんには乗らねえぞ。俺は逆に信じてやる。疑うよりも仲間を信じて。俺はそうやって真相を見つけてやるぜ。まあ、それでこのゲームを勝てると思うなら好きにすれば。ああ、てめえに言われなくてもそのつもりだ。ねえ、いつまでそうしてるの？さっさと話を進めようよ。誰が犯人なのかを突き止めない限り、あんたたちも私たちもだ。ああ、ごめん、そうだよね。I still say the culprit is you。犯人探しを再開させるなら、まずは大間くんの話からですね。え？俺の話？ Yes, your story。あんたはイルマと待ち合わせをしていて、結果的にそのイルマが被害者になった。だったら、あんたが返り討ちにしたと疑うのは当然だと思うけど。He is the killer。それなら Probably is。結局俺はイルマちゃんとは会ってないんだよね。え？会ってないの？待ち合わせ場所の屋上に行こうとしたんだけど、ドアに鍵がかかってて入れなかったんだ。だが、お主の特技はピッキングじゃろ？鍵くらい。アバターの体でそんな技術は使えないよ。道具もなかったしね。っていうか、俺はあの待ち合わせどころか屋上に一度も行ってないんだよ。そういえば、最初にみんなで下見した時もゴンタ君と一緒に別行動だったもんね。でも鍵がかかってたって本当なの？ログアウトする前に私が屋上に行った時は鍵なんてかかってなかったけど。そんなの知らないよ。だったら誰が屋上に鍵をかけていたんですか？だから知らないって。俺が屋上にいた時は鍵なんてかけてなかったぜ。てめえの嘘なんじゃねえか。嘘をついて俺に何のメリットがあるの？俺だっ。お主が犯人だった場合はメリットだらけじゃがな。Yeah, what Himiko said. ああ、なるほど。それは気がつかなかった。I don't believe you. なんだよそれ。やっぱ嘘くせえぞ。待って。嘘か本当かを話してもキリがないよ。Can we just pin the kill Kenny on him? それより、イルマさんの死の真相を明らかにしよう。イルマさんの死の…イルマさんの死には…ううん、死だけじゃなくて、彼女の行動にはやたらと不可解な点が多いんだ。まずは、その理由をはっきりさせるべきだと思う。さすがサイガラちゃん、このゲームの攻略法を分かっているね。I want to stab you so bad。 うん、その調子で頑張ってよ。みんなの命。それで不審な点とは何のことですか？さっきの大間くんの話だと、
待ち合わせ場所を決めたのはイルマさんらしいけど、そもそも教会の近くにいたはずの彼女がどうやって館の屋上まで行ったのかと思って。そっか、館と教会をつなぐ橋はイルマさん自身が流しちゃったんだよね。 Why are we debating this? Mother Tower already tell us why. だとするとイルマのやつが本当に屋上に行ったのかすら怪しいな。俺との約束をブッチしたってこと？こっちから約束しておいてひどいよ。うん。イルマちゃんは俺と待ち合わせしてたし、館の奥さんに来てくれたはずだよ。いや、イルマはずっと教会付近にいたはずじゃん。あやつのアバターが倒れておったのも教会の横じゃったしな。そもそも館に行こうにも川を渡る橋がなかったんだよ。他に川を渡る手段はありません。Are we using her account? の持ち合わせはまさかのドタキャン。Hmm. イルマちゃんは俺と待ち合わせしてたし。I'm guessing he's using her account. Oh, okay. それは違うぞ。I should guess. イルマさんは館まで来ていたはずだよ。彼女。うん。館の食堂を調べているときに窓から外を歩くイルマさんの姿を見たんだよ。だったら早く言わんか。 Okay, calm down, Himiko. ごめん、自信がなくて最初は見間違いだと思ったんだ。彼女が館に来ているわけないからって。でもやっぱり見間違いなんかじゃないよ。あれは絶対にイルマさんだった。だとすると彼女はどうやって教会から館に行ったのでしょうか。さっきの携帯電話みたいにイルマだけが知ってる秘密の方法があったのかもな。間違いなくそうだと思う。だからこそ彼女はわざと橋を落としたんだ。川を渡るのが不可能な状態で殺人が起きれば自分の疑いをそらすことができるからね。その上で彼女は秘密の方法で教会から館に移動し殺人を実行しようとしていたんだ。やみんなの前で派手に橋を落としてたのは橋がなくなった事実を見せつけたかったからだね。 Why are you happy? で、その秘密の方法って何なの？そんなに簡単には分からんじゃろ。なんて秘密の方法なんじゃろ。 Oh no, Maya Tower told us. まあ、If you guys don't remember. はないよ。サイハラちゃんに任せておけば解いてくれるはずだからね。 Can I stab you now? 何言ってんだ。週一ばっかに頼ってどうすんだよ。 Thank you. 俺は俺ら全員の学級裁判なんだぞ。サイハラちゃんの足手まといになるだけだったりして。うるせえ、てめえは黙ってろ。We know what the method is. I can just say it, okay. Oops. It's that one, right? 看板以外の橋を隠してあったとかは？橋以外の方法はどう？Except I don't know what to hit it with. I miss. Oh, whoa. I think I found it. 橋がなく
彼女しか使えない隠し。はい。それを使って。I can't aim for shit. I know what it is.Okay, well, that was my first guess. Let's try the other one. Where is it? Okay, I thought I missed for a second. I would've been angry.キーボ君、イルマさんにしか使えない隠しルートがあったんだ。え、本当にあったんですか？イルマさんはプログラムを改ざんして、本来あの世界に存在しない壁を追加で設置していたんだ。設置された壁は Y 軸に伸びる壁らしい。あの世界、館の手前にある壁か、教会の奥の壁か、どちらがその壁には人属性以外は通り抜けられるって特殊な設定があった。甘いぞ、スイチ。カイト、What are you doing? え、桃田君？まったくイルマのやつはそんな妙な壁まで設置してよ。確かにその壁は怪しいけどよ。今の話とは関係ねえんじゃねえか？関係ないってどうして？てめえとしたことがそんなことにも気づかねえのか。ち、まあいいぜ。助手の不手際は俺の不手際だ。俺が。はあ、カイト。Why aren't you smart? これらが突き止めなきゃなんねえのは。イルマが教会から館に行った方法だろ。肝心のイルマが使えねえ方法、意味なんてねえじゃねえか。つーわけでもう一回みんなで考え直しだ。ちょっと待って、あれはイルマさんが使えない方法なんかじゃないんだ。けどさっきてめえは言ってた。イルマが追加で設置した人属性以外が通り抜けられる。つまり人属性は通り抜けられねえってことだ。ならあいつが壁を通り抜けるのも不可能だろう。イルマは物じゃねえんだからよ。That's it. What was that? I wasn't looking. わかったらもう一回みんなで考え直しだ。けどさっきてめえは言ってたろ。イルマが追加で設置した壁、人属性以外が通り抜けられない。I think I hit the second door. ならあいつが壁を通り抜けるのも不可能だろう。イルマは物じゃねえんだからよ。God damn it.I know what it is. Oops. My bad. イルマが追加で設置、人属性以外が通り抜けられる。つまり人属性は通り抜けられねえってことだ。Why can't I hit that one? Strange. 壁を通り抜けるのも不可能だろう。イルマは物じゃねえだからよ。God fucking damn it. I was taking damage down.通り抜けられる壁だってよ。人属性は通り抜けられねえってことだ。ならあいつが壁を通り抜けるのも不可能だろう。イルマは物じゃねえ。I need to remember what that is. イルマが追加で設置。I'm not paying attention now. 通り抜けられる。つまり人属性は通り抜けられねえってことだ。ならあいつが壁を通り抜けるのも不可能だろう。イルマは物じゃねえんだよ。There we go. Jesus Christ. 言葉切ってみせる。That's the thing I meant to hit. And me. イルマさんが改ざんしたプログラムはその特殊な壁の設置だけじゃないんだ。彼女はプログラム上での自分のアバターの分類を人から物に変更していたらしいんだ。分類を人から物に。つまりあいつのアバターはあの世界では物扱いだったってことだから。人属性以外は通り抜けられる壁でも通り抜けられたはずなんだよ。そうなのか。Yes。やる気が先走りすぎだよ。
ちゃんとサイハラちゃんの話を最後まで聞かないと。だから言ったでしょ、桃田ちゃんが頑張っても足手まといになるだけだって。助手に言いまかされるなんてダセーの。やめろ、僕は言いまかしたなんて思ってない。だって、うん、別に構わねえよ、俺はもーたく気にしてねえ。 I don't believe you。 まあこの俺でもミスはするってことだ。だから周一もあんまり気張りすぎんじゃねえぞ。うん、にしし、桃田ちゃんの強がりもここまで来ると笑えてくるよ。大間くん、関係のない非合理的な話はその辺にしてください。いや、yeah. イルマさんがプログラムを改ざんして自分だけが通り抜けられる壁を作ってたってことは、その壁の奥に隠し通路があったんじゃな。 No, it was underground. あれだよね、ゲームの裏技でマップの外側を歩けたりするやつ。イルマさんは教会の壁の奥にそういう感じの隠し通路を隠してたんでしょ。けどよ、壁を通り抜けられるとしても本当に隠し通路なんてあったのか。だってイルマは言ってたよな。あいつの嘘でしょ。壁の外に何もないならわざわざ通り抜けられるようにしないだろうし。イルマちゃんの嘘どうなんでしょうね。今となってはもう確かめようがありませんが。まあ、あのクソビッチ肉便器ゲロ女のことだから、壁の外に何もないなんて嘘で間違いないよ。隠し事と見栄と下品だらけの人生を送っていた彼女なら、その程度の嘘は序の口だからね。ちょっと大間くん、そんなに悪く言わなくても。 I think that's your life, Kokichi. やめろ、お母ちゃんを悪く言うな。モロタロウ、さっきから聞いてればお母ちゃんを嘘つきで惨めな商売女扱いして、お母ちゃんは嘘なんてついてない。あのプログラム世界に隠し通路なんてないんだよ。 What the hell, モロタロウ。ないんだ。ちょっとそんな大事なヒントを教えちゃダメ。おう、ビテン。大事なヒントってことは今の話って本当なんだね。おお、マナタウが getting beaten again。 やー、しまった。ああ、まったく。まあ、可愛いからいいけどさ。で、隠し通路は本当にないみたいだけど、それなら彼女はどうしてプログラムを改ざんしたのかな。その先に何もないなら通り抜けられる壁なんて設置しても意味ないのにね。意味のないことをしたとは思えない。殺人の計画を立てていたようなやつだよ。うん、イルマさんが壁を抜けられるようにしたことには、何か僕らがその意味に気づけていないのはまだプログラム世界の謎にたどり着いていないせいだよ。プログラム世界の謎。 OK, Gunta, stop trying. いくつかの不思議な現象が起きていたんだ。その現象の理由を突き止めれば、あの世界の謎もイルマさんが通り抜けられる壁を設置した理由も、get something loud. きっと明らかになると思うんだ。だったらまずはその不思議な現象ってやつをはっきりさせ。うん、うん、何のことかわからないけど、ゴンタも協力するよ。あ、不思議な現象って言えば地味にあれが気になってるんだけど。ほら、私とサイハラ君が一連の異変に気づいたきっかけだよ。 Wait, what? Okay. Oh, in a mansion? That? これだ。Okay. それって
僕と白金さんが厨房で聞いたあの大きな物音のこと。君たちもあの物音を聞いているんですか。 Yes。 うん、館の厨房でね。ですが、あれは教会のすぐそばで起きた音ですよ。それが、そもそもマップ切り替えポイントを挟むと音は届かないって話だったけど、その音って本当に教会の近くで起きたの？あれは教会の壁に何かが当たった音じゃ。衝撃が教会の中まで伝わってきたし、間違っても僕たちも確かに聞いているんだよ。その後の、あの時の僕の声もで、何それ、おかしいよ。だからこそそこに何か手がかりがある気がするんだ。あのプログラム世界の謎を解く手がかりがね。まあ答え合わせは後にして、先に他の手がかりを集めておこうか。ほら、プログラム世界の不思議な現象って他にも。なんか大間くんはもう気づいているような口ぶりだね。もしかしてわざと知らないふりをしてない？あんたまでそんな風に俺を疑うんだね。君だけは。Why would he trust you again? してくれてると思ってたのにな。ごめん、そんなつもりじゃないんだ。Damn it, Gunter, stop it. 謝る必要なんてねえよ。どうせそれも嘘なんだから。Yeah, he is. え、他の不思議な現象とは何じゃ。サイハラは何か心当たりがあるのか。Oh, shit. Okay. Fuck. The large picture. God damn it.Stuck. Shit. I don't. Shit. Oh, is this?I know I'm losing time for this. Probably a bad thing for me to do, but oh well. Can I hit it now? Shit, fuck.Oh, we have to. God damn it. Away. There we go. We got it. 僕らが橋に使っていたあの看板も明らかに不自然だったんだ。何が不自然なの？さっきも話に出たけど、あの看板はイルマさんが川に流したんだ。僕は後でその流された看板を見つけたんだけど、そのDo I really need to remember? Are you serious?Okay. I'm pressing the wrong controller to do this. Nice.
Let's just try to do this fast. Oh, that's a coin. Damn it, I missed. Okay, we need one more letter. Oops. Got it. The chapel, right? Oops. It's not? Right here? Center. Okay. Oh, oops. I misread the question. My bad. I just committed two murders. Yay. Mess. Ow. Well, goodbye, Mess. What would this question be? I just missed all those. Nice. You, Kai. I'm just dealing with the quest is now. I can drive into things, how nice. Oh, okay, I know the question. Should be the chapel, right? This one? Yeah. Also, why are there four phases if there are only three seats? Strange. Mess. I can't tell what this question might be. Oh, okay. I know the question now. Damn it. On the rock, correct? Yeah, mess inside. Never. Let's see here. Okay, let's see. I am here calling. Let's not do that. Compared to the river's current, which way to this? Oh, okay. It should flow to the chapel, right?
Oh no, with the gun. Same thing. Or not. I got it. あの看板は明らかに川の流れに逆らったような不自然な流され方をしていたんだ。イルマさんが川に落としたあの看板は僕らの目の前で川下の方に流されていった。その先には太い川があったよね。Oh, yeah. 本来ならあの看板は太い川の流れに沿って教会側に流されるはずなんだ。そして川下にある教会の奥の壁にぶつかってそこで止まっているはずなのに。でも僕があの看板を見つけた場所は、Yeah, but it's an object, so it would just pass through. 川上の館側、そのすぐ近くの岩場だったんだ。川下で見つかるはずの看板が川上で見つかった。確かに不自然だね。いや待てよ、あの時イルマは教会側に残ってたよな。だったらイルマが教会の壁で止まってる看板を回収してそれを使って川を渡ったんじゃねえか。 She didn't need to. She could just pass through the walls. で、後でまた教会に戻る時のために館の近くの岩場のところに置いておいたんだ。わざわざ川の中の岩場に置くとは思えません。もし流されたら戻れなくなってしまいますよ。それに今の考えだと壁抜けと何の関係もないよね。それ真実ってのはもう一歩先、そこから何にどうつながるかが重要なんだ。 What are you planning, Kokichi? I don't trust you still. 全てつながるって、人属性以外は通り抜けられる壁、聞こえるはずない物音、川の流れに逆らう看板の動き、それらの不思議な現象がどうつながるっていうの。俺なんかにそんなことはわからないけど。Of course you pin this on me. Screw you. むしろそうじゃないと困っちゃうよね。この謎を解き明かして俺たちを救えるのはこの中では君ぐらいしかいないんだからさ。Yeah, you're planning something. I don't know what you're planning.何かわからんのか？少なくとも現段階でわかってるのは、看板の不自然な流され方はあの手がかりと関係しているのかもしれないってことかな。Oh shit. Question. What clue is related to the unnatural way the silent boy was carried? Oh, my bad. That one. これだ。 Jesus Christ, love my health. 看板の不自然な流され方に関係しているのは、人属性以外は通り抜けられる壁じゃないかな。本来なら流された看板は教会の奥にある壁で止まるはずだけど、もし教会の壁がイルマさんの設置した人属性以外は通り抜けられる壁だったとしたら、そっか、人属性以外は通り抜けられる壁なら物は通り抜けられるはずだから。 I never knew. Thank you. 看板はあの壁を通り抜けることができるんだね。 No, so doesn't mean that. Nope.けどよ、教会側の壁を通り抜けたとして、その看板が館の方に移動してたのはどうしてだ？A rock? 壁がワープゾーンになってるとしか思えんが、ワープではないんだよな。
You're not my partner. Go away. I'd rather have Kaito and Maki with me. He's planning something. What? Okay. Yeah? そうだ。川下と川上がつながっているとしたらどうかな。え？川下と川上がつながってるって。つまりあの川は川下の境界の壁で途切れているわけじゃなくて。川上にある館の壁のところとそのままつながっているんじゃないかってことだよ。ふん。いや、何言ってんだ。川下と川上がつながってるなんて。Yes, they can. In the Neo World program. だから常識を捨てて考えてみないとダメだって。あそこ。そうだとしても、壁の剣はどうなるの？通り抜けられる壁はどちらか一つだけのはずだよ。おお、そうだ。教会側の壁を通り抜けて、その川が館側とつながっていたとしても、その館側の壁を通り抜けて出てくることができねえじゃねえか。そうか、そういうことだったのか。イルマ、なんじゃ急に。You know? Wait, what? I'm not listening. Oh, shit.Hello. そうだよ。教会側の壁と館側の壁は別々じゃなくて、同じ。The same wall. 一つの壁。あの川だけじゃなかったんだ。そこにある壁も表裏がつながっていたんだよ。つまりあの世界の Y 軸方向の壁は二つじゃなくて、イルマさんが追加で設置した一つだけだったんだ。その一つの壁だけがあの世界の Y 軸方向に伸びる壁のすべてだったんだ。それなら教会の奥の壁を通り抜けた看板は館の方から出てくることができるよね。どうやら繋がってきたみたいだね。ほら、俺の言った通りでしょ。やっぱり全てはつながっているんだよ。オーマ、てめえは一体何を知って。いいからいいから、それより最後の仕上げだよ。うん。川も壁もつながっていたとすると、プログラム世界の秘密も見えてくるはずだよ。サイハラちゃんならもうわかるよね。あのプログラム世界にどんな秘密が隠されていたのか。 Can I stab you?Oh boy, Hangman Gambit. Jesus Christ, that's my health. What is the unique feature? I don't know. Shit. W?What is a unique feature? Wait, I don't know what the first one is. Okay, the first word is well, but then what the fuck is the second one? Well, Okay, just try guessing that one.
Shit. What? Okay, if I can get an A, I might know what this is. No! Shit, okay, I know what it is. Shit, I don't know what the P is. Blue, P. Yeah, there we go. It's loops. World loops. We got it. So da. Ano program sekai wa loop shiteiru nda. Sore mo mukashi no game toka de atta yatsu da yo ne. キャラクターが右の画面からスクロールして消えると左からスクロールして出てくるみたい。うん、あのプログラム世界はそれと同じように全体がループする構造の世界だったんだ。ループする構造の世界。なんだそりゃ。ですがそう考えると看板の流され方には納得がいきます。川下の壁の奥に消えた看板はそこでループし、同じ壁である川上の壁をすり抜け、そのまま川上から流されていき、あの岩場のところに引っかかったんです。その壁をイルマが設置したってことは、あいつが壁を設置する前の世界って、もともと Y 軸方向の壁はなくて、X 軸がループする仕組みになっていたんだ。マジかよ。いくらプログラム世界だからってめちゃくちゃだろう。No, not really. ループする世界とは魔法以上に奇想天外な仕組みだな。でもつまらなくない答えだよね。あの世界で起きた不思議な現象にも全て決着がつくし。え、すべてじゃないよね。だって例の物音とかキーボ君の声が教会側から館側まで聞こえてきた理由がわからないよ。ああ、マップ切り替えポイント越しだと音は届かねえってやつか。Who said those black bars are loading screens? いや、その件もあの世界がループしていると考えれば説明が。そうなの。Yes.ただ、それにはあの世界がどこでループしているのかを明らかに。どこでループしているのかって、館の壁と教会の壁がある場所、あそこでループしているんじゃないですか。いや、教会側で鳴った音が館側で聞こえるとしたら、あ、シェイ、しまった。 Oh, oops. I misclick. Wait, loop it down? ここだ。 Okay, yeah, there we go. あのマップ切り替えポイントこそがプログラム世界におけるループポイントなんだよ。世界の真ん中にあると僕らが思い込んでいたマップ切り替えポイントは、実は世界の端にあったんだ。逆にイルマがプログラムを改ざんして作った壁も世界の端と端にあったわけじゃなくて、世界の中央に設置されてたんだね。なるほど。その構造なら館と教会は
壁を挟んですぐ近くにあることになりますし、教会近くの物音も館まで届くはずです。 Oh, that was a plain. Okay, I see. 人属性以外は通り抜けられるって設定なので、音は問題なく通るはずですからね。 Okay. 間違いないよ。これがあのプログラム世界の真実なんだ。さすがサイハラちゃん。 Can you go away? ここまでたどり着いてくれたとはね。うん、やっぱり君は使えるよ。 Hey Madakuma, can we just vote this man off? たどり着いてくれただと。まるでてめえが裏で糸を引いてたみたいな物言いだな。いやいや、裏で糸を引いてたのは俺じゃなくてイルマちゃんでしょ。だってこれもイルマちゃんが仕掛けた罠なんだからさ。そもそもこのトリックはイルマちゃんに地図を見せられた時から始まってたんだ。だってあの地図のせいで俺らは勘違いしちゃってたんだからね。あの世界は中央にマップ切り替えポイントを挟んで館と。でも実際の世界の構造はそうじゃなかった。It was reverse. あの世界に Y 軸方向の壁はなくて、X 軸がループする仕組みになっていた。あやつはそんな世界の真ん中に壁を追加することで、そのループをせき止めたんじゃな。つまり、あの地図を見せられた時から、俺らはイルマちゃんの罠にはまってたんだよ。でも、サイハラちゃんのおかげで、その謎も解けた。さすがは。うん、サイハラ君がいなかったら、この謎は解けてなかったよ。そうじゃな、さすがはサイハラじゃ。サイハラ君、ありがとう。おかげで。うん。You're welcome, Marvio. でも、プログラム世界の真実が明らかになったくらいで、まだまだ気は抜けないよ。むしろ、クライマックスの犯人探しはここからなんだからさ。だって、すべてのトリックが解けたところで、犯人までたどり着けなかったら意味ないからね。学級裁判は、そういうゲームなんだよ。また、モノクマみたいなこと言ったよね。てめえが何を言おうと、俺は絶対そんな口車には乗らねえからな。俺はこいつらを信じる。そうやって。ミッシシ、どうなるか楽しみだね。I still say Koichi is still the culprit. Oh, said. Okay. Good load. I need to stop doing that, goddammit. And I will see you guys in the next part. See you guys next time.